今日はね、フィットハイブリッド EHEV、リュクスを、運転しております。私のね、動画はこんな感じで、試乗の動画をよく出しております。しかも本題にちょっと偏ってるけどね。私の動画ね、いいと思った方は、ぜひともチャンネル登録してくださいね。はい、というわけでやってまいりました。今日はですね、こちら、フィットリュクスです。はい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 、今日もやってまいりました。今日はですね、ホンダカーズ大阪東花園店さんに、車をお借りしてレビューしようと思います。早速外装の方を見ていきましょう。フィットハイブリッド、リュクスというわけで、こちらの車、248万1000円ですね。いやー、コスパええわ。改めね、もう一回、フィットのリュクスを、乗ってみたいなと思いました。いやー、改めね、見ると、フィット4って、いや、なかなかね、デザインがシームレスと言いますか、なんかね、すごいね、シンプルで親しみやすいデザインなんですが、よくよく見るとね、すごい完成度が高いんですよね。ほら、特にね、この下回り、リュクスはこういった黒いところも、ピアノブラックで塗装されて、高級感が、あるんですよね。いや、シンプルな中に、高級感さえも、醸し出してるなという感じがするんですよね。ちなみにこちらがフィット2の、RS ですね。世代が変わってこっちがフィット3ですね。フィット3のハイブリッド。結構ね、2から3に変わった時に大幅にデザインが、すごいクールなデザインになったなという感じがしますよね。なんとなくフィット2に戻ったかのようなデザインですよね。結構ね、私ね、フィット3のオーナーなんですけども、それから比べるとね、結構優しい顔つきになったのかなという感じはしますね。ホンダの中でもね、かなり台数を売ってる車になりますので、男性だけに向けたデザインではないなという感じがしますね。横から見たら、こんな感じです。いや、コンパクト。いや、リュクスはこのほら、ミラーもね、なんかかっこよくねっすか？なんかまるでアルミのような。これ一応塗装かな。ちょっと若干ブルーっぽいぞ。普通ね、こう、給油口って丸いデザインなんですが、こういってね、あえて、角張ったデザインにしたというところが、細かいところでデザインが結構いいなと思うんですよね。で、テールランプもね、変わりました、今回。前のフィット3は、まあ、すぐ横にあるから。前のこれをね、フィット3ね、こう縦型だったんですよね。結構流行ってましたよね。結構こう縦長だと安全性能が高いみたいな、そういったデザインの流行りっていうのがありましたが、よりね、ローワイドに見えるようなデザインということで、こう縦のデザインをなるべくなくしてますよね。できるだけね、この U の字にデザインされて、よりローワイドな感じに見えるようになってるんですよね。マフラーもちゃんと見えないようになってますよね。ね、ほら、こう、車体に対してこう斜めにカットされてるんで、真後ろからは見えない感じなんですよね。これな、EHEV。フィット4からなんと2モーターハイブリッドになりました。2モーターって言うと、オデッセイとかね、ああいった結構ハイクラスのハイブリッドカーにしか付いてなかったんですけど、このフィットクラスにも付くようになったと。ああ、こう、下の方にもこのメッキ使いがあるんだな。ちなみにタイヤは185の 55R16、16インチを履いております。結構スタイリッシュよね、ホイール。ライトつけました。ヘッドライトがね、LED の、この、なんていうの？デイライト？昼間でもね、ピカーっとね、つくんですよね。かっこいいですよね。安全性能が結構上がってるなと思います。やっぱ遠目からでも、このライトがついてると、すごい目立っていいなと思います。ウィンカーはこのまつげのようにつくんやな。後ろはこんな感じでつきます。シャークフィンアンテナはね、黒で実は統一されてるんですよね。ちょっと後ろ開けてみましょう。いやー、もう使い勝手いいよね。めちゃくちゃ広いっていうわけじゃないんですけども、まあ十分な広さを、確保しております。いや、しかしこの極細ピラー、かっこよくね、見た目もね、結構ほら、
最近の車ってね、このピラーが太いんで、デザイン的にも結構こうもったりした感じがするんですけど、このフィット4は、ここはね、ピラーのデザインも細いんで、すごいスタイリッシュに見えますよね。はい、出ました。新型フィット4のエンジンルームへようこそ。エンジンはね、最高出力が98馬力、最大トルクが127ニュートンメーターですね。で、モーターの方が最高出力が109馬力、最大トルクは250ニュートンメーターですね。そうなんですよ、これトルクがね結構太いんですよね。253ニュートンメーターですよ。私の買った純電気自動車のホンダ E でも315ニュートンメーターだったと思います。ただね、この EHEV っていうのは、このやっぱ燃費をね考えて作られております。賢いコンピューターがね実は入ってまして、街中のね、走行時はモーターがメインで走ると、強いトルクのモーターを使用してると。で、高速道路とかはね、エンジン走行をメインに走るといったものなんですよね。なので街中と高速道路でこのシステムが変わるということなんですよね。ちなみに WLTC モードで 29.4kPa も走ります。で、市街地モードでは 30.2kPa、高速道路モードでは 27.4kPa ですね。いや、十分やわ。そう、みんなこれを買えば幸せになれる。それぐらいいい車ですよ。ではね、内装の方見てみましょう。はい、ではお邪魔しますと。おー、内装はね、こんな感じです。あ、車やわ。フィット車やな。特にね、このね、革張りのシート、これまあ合皮だと思うんですけど、合皮かな、フィットリュクスはかなり内装にもね力をかけてると。乗った瞬間ね、なんかやっぱ違うなと思いました。これもね、そうなんですよ、なんかこう握った感じね、あ、なんかいい車に乗ってるんだなという第一印象を受けております。で、やっぱね、ダッシュボードも全部ね、こうフラットなデザインになってるんですよね。で、今回この特徴的なのが、この極細 A ピラー。すごいね、やっぱ視界性がね、かなりいいですよね。ほら、これ引いた状態。すごないこれ。すごい広ない。これが A ピラーになるんですよね。これエアバッグとか入ってるんですけど、ここはそれなりに太いです。こうやってハンドルを握った時のこの視界性、右斜め前とかね、ちょうどね、こう見たいところに、こう太いフレームがないので、って見た感じではすごいなんかワイドビューに見えるんですよ。いや、本当はね、ここガラスの付き合わせだったらもっと良かったんですけど、さすがにね、そうなるとコストもかかっちゃうのかな。はい、こちらフィット3、私の車です。どうですか、このほら視界性だいぶ違いますよね。よくよく見るとこれ縦にもう一本走ってたんやな。やっぱね、こう視線誘導でピャッと曲がった時に、やっぱこっち、ここよりもこっちなんですよね。こっちが細い方がやっぱね、こうワイドに感じますね。なんか、やっぱ乗り比べると差を感じるんやな。パーキングブレーキになったので、このブレーキホールドシステムがついたんですよ。これ最高。一回これを体験した人はもう元に戻れないですよね。ちょっとパワーボタンつけさせてもらいます。ポチッとな。はい、見ての通り液晶になりました。普通のね、この針のメーターよりもこのデジタルの数字で出てくるので、すごいね、見やすいです。これは私もね、時計昔アナログ持ってたんですけど、このアップルウォッチにしてね、この数字の大きいの、これね、一回ちょっとこの単純にこのデジタルの数字の大きいのになっちゃうと、なかなか戻れないんですよね。針は針でね、なんかこうギミック感があっていいんですけども、やっぱこっちの方が先進的だなと思いますね。あ、ナビも大きいわ。この無接点充電対応のスマートフォンでしたら、ここにね、置くとね、充電ができちゃうんですよね。ちょっと置いてみましょう。はい、こんな感じで。ちょっと電源入るまで時間がかかるな。あー、なんかいっぱい出るな。
すげえいろいろ設定できる。このボタンで操作してました。これホームボタンね。こうハンドルのここにあるとすごい押しやすい。でこれね、あのホンダセンシング、これ追尾がね、渋滞時でもあの0キロから前の車を追尾してくれるというものがついてますので、まあこれ自動運転とまでは言わないんですが、まあ半自動運転といった優れたものがついております。でこれハンドルヒーターもついてたんか。もう今日ね寒いんで、こうじわっと温まるんかな。シートヒーターも完備よ。もう高級車で、フィット3から比べてこのダイヤル式にねなったのはね、このホンダさんさすが、悪いものはすぐ直すっていう感じで、これね、これダイヤル式になったんですよ。これだけですごい操作感が良くなりました。これもね、シフトノブも地味にこう元に戻ってるんですよ、前の形にね。あのハイブリッドが流行った時は結構ね、なんか未来感のデザインが結構象徴されてましたね。デザインに未来性をこう出したがためにちょっと操作しづらいと。なんかね、こんな薄っぺたいね、シフトノブですごい使いづらかったんですよ。これだったらすごい直感的にね、なんかできるんですよね。あ、今、シートあったかい。腰がじわる。腰、あ、これ腰悪い人いいかもしれん。冬場ね、これ背中すごいあったかい今。あ、ハンドルもあったかい。ハンドルは、この辺がね、結構特にあったかいです。この辺もあったかい。ここは？ここはそうでもない。あ、でもちょっとじわっとあったかいか。あ、上も温まってきた。あ、全体的に一応あったかいっすね。これ背中、ちょっと俺暑すぎるぐらいあったかい。もう1ぐらいでええかな。で、このモデルはもうスポーツモードがなくなったんですけど、イーコンは残ってますよね。で、リュクスはこれ、肘置きもちゃんとね、ついてるんで、これオプションかな？ひょっとして。オプションやったような気もする。で、このサイドブレーキがなくなったんで、ここにね、カバンとかドカッと置けちゃうんですよね。いや、いいわ、これ、いいわ。一番いいかもしれん。では、後部座席乗ってみようと思います。はい、では、お邪魔しますと。あー、いいかもしれん。ちょうどいい大きさ。十分乗れますね。これ結構今後ろに引いてます。それでもね、拳1個ぐらい十分入るんですよね。で、私ちょっと身長大きくてね、183センチぐらいあるんですけど、この座高の高い私でも、この十分な、このスペースですよね。この、あの、車高が高い車でも、ここがこう、斜めになってる車ありますよね。このフィット4は、結構ね、その辺、こう、掘り込んでるというか、頭に使わないんですよね。で、ちゃんと肘置きも出るし、これね、実際のところホンダ E よりも、後部座席は高級感があると思います。ちゃんとね、こうスマートフォンもね、ここで、充電できるように USB が2つ完備されてますね。ホンダフィットハイブリッド EHEV、今リュクスを乗っております。いや、こちらの車ね、やっぱ乗った瞬間いい車だなと今思っております。これが本当にね、今までのコンパクトカーかというぐらいね、なんか乗り味がね変わったなという感じがしますね。私ね、フィット3のオーナーなんですけども、それからね、比べると、もう一段階上のクラスの車に乗ってるんだな、という感じがするんですよね。今、信号で止まりました。完全にエンジンがストップしている状態です。メーターの方にね、大きく EV レディーと書いておりますね。こちらの車、モーターが2つありますので、基本、こう、街中の走行であれば、モーターが主体で走るといったものなんですよね。なので、ほぼ電気自動車と言ってもいいぐらいの車ですね。最近のハイブリッドカーってね、どんどんね、電動化されてきてますよね。初期の、ハイブリッドカーは、エンジンが主体で、モーターは補助的な感じで、作られておったんですが、もうこのね、3世代目になるのかな？この EHEV。もうね、モーターが主体でエンジンは補助的な感じの、乗り味になってるんですよね。
電気自動車はちょっとまだ高くて、家にねコンセントもなくて不便そうだなと思う方結構いらっしゃると思うんですけど、まあそういった方にねぜひこの、ホンダの EHEV ホンダハイブリッド、乗ってほしいなと思いましたね。で何よりね価格が248万円ね、これ車両価格。この車はね、コンフォートビューパッケージというものでね、結構いろいろついてるんですよね。まあそれでもナビとか、まあその辺はちょっとオプションになってくるんで、まあオプションちょっと足していったとしても、まあ300万以内で十分収まる、感じになるんですよね。一世代前でね、このクラスの車で、300万近くするって、いやーそれはちょっと割高だなと思う方も結構いらっしゃると思うんですけども、いや乗ってみてね、この性能の高さ、そしてこのラグジュアリー感、十分ね、私逆にね、これ安いなと思います、この車。やっぱね、フィットなんで、この量産モデルになるわけなんですよね。かなりの数を作ります。なので、やっぱ車両価格もね、ロット数を上げると、やっぱり値段って落ちていくんですよね。で、さらにね、このコンパクトサイズですよ。かなり、使い勝手がいいんですよね。なので、まあ、このフィットも、このメインカーとしてね、使っていただいたらどうかなと思います。結構やっぱ、私なんか言ったらね、この1台乗りですよ。もう2台乗りなんかも絶対経済的にね、無理なんで。まあ、そういった方にはね、このフィット、しかもこのフィットのリュクス、私はね、おすすめしたい車だと思いますね。いや、満足度も結構高いと思いますよ。で、今、ちょっと渋滞気味の、普通の一般道を走ってるんですが、なんと、この車、追尾システムがついてあります。今、これセットしますね。今、前の車を追尾して走っております。勝手にね、スピード上がっていくんですよ。今これ、30キロ設定にしてたんで、ここ40キロか、40キロ設定にしました。おー、ぐいぐい前の車についてきますね。完全に今、足を下に下ろします。結構ね、渋滞の時とか足首疲れちゃいますよね。そういったね、面ではすごいね、楽だなという感じです。で、このブレーキホールドシステムがね、ついてる。おぉ、というか今ブレーキかかりました。すごい。勝手にブレーキかかるよ。おぉ。結構これ最初ね、ちょっと、勝手にブレーキ踏んじゃうんで、こうグッとなります。はい。今ぴったり止まりました。ゼロまで止まりました。すごい。未来カーに乗ってる感じ。で、このブレーキホールドシステムね。これがね、いいんですよ。もうブレーキも踏まなくていいんですよ。街中で。かなり便利。もう足遊ばせる。足、あぐらかいたらあかんか。いつでもね、一応これね、運転支援システムなので、基本的にはこの人が操作すると、いつでもね、操作に戻れる体制を取っていかないとダメなんです。まあ今ちょっと走った感じ、ずっとね、EV になってます。一切今のところエンジンかからなかったですね。たまにね、エンジンボワーっとかかるんですけど、それでもね、充電の方に、エンジンを回してるらしいんですね、パワーを。走行の方に、エンジンパワーを回してるわけではないんですよね、この街中では。はい、前の車に引っ張られていくように、じわーっとスタートしてきますね。急な加速ではないです。まあでもちょっとね、最初慣れるまで怖いんで、どうしてもアクセルとかブレーキの方にペダルが行ってしまいますね。で、やっぱりね、この電気のトルク、今これ自動、半自動運転で、まあ追尾してるんですけど、これ今ちょっと解除しますね。キャンセル。ぐーっと踏み込むと、ほら、すごい、ぐっとね、やっぱ加速されます。踏み代は、柔らかい感じですね。ちょっと、設定がね、やっぱ優しい設定になってるのかな。これね、十分なパワーがあるんですよ。十分なトルクがあるんですけど、その辺ね、わざとこれ制御してるかな、ひょっとして。私の方ね、ホンダ E もね、電気自動車ですごいトルクが大きいんですけども、わざとね、やっぱ乗り味を、今までのガソリン、車に乗ってるかのような感じでちょっと制御してるらしいんですよね。
このフィットフォーの EHEV もね、なんかその辺ね、ちょっとだいぶ制御してるんじゃないかなという乗り味ですね。いやー、この車はね、皆さんに乗ってほしい。これが新時代の車だなという感じが今してますね。で、中国とかヨーロッパでね、今もう電気自動車だらけに実はなってるんですよ。で、この間ね、ニュースで、中国はね、もう電気自動車しか売らないぞというような感じのニュースが出てましたよね。あれ、本当にそうなるんですかね。内燃式がもう作らないっていうことなんですかね。でもこの日本ではまだまだ先じゃないですかね。ハイブリッドカーがまだメインですね。ガソリン、まあ内燃式のエンジンがまだまだ売れるとは思うんですけども、そういった中で、この EHEV、2モーター式ハイブリッド。いや、これはね、かなり電気自動車に近いハイブリッドなんですよね。なので、すごいやっぱ次世代カーに乗ってるなという感じがするんですよね。いや、航続距離もね、かなり走るんですよ。これ、ちょっとホンダ E とばっかり比べて申し訳ないんですけど、あれね、285キロぐらいしか実は走らないんですよね。1回の充電で。しかも満充電でそれなんですよ。なので、このフィットとかはね、その辺ね、全然1回ガソリン入れたら、もう下手したらこれ、週1回とか2回しか乗らない人ってね、2ヶ月ぐらい、このガソリン入れに行かなくていい感じなんですよね。しかもレギュラーガソリンということでね。いや、本当にね、買ってからもこれ経済的なんですよね。いや、今日はちょっと長い動画で申し訳ございません。うん、この左に曲がる時のこの視界の良さ。いやー、このね、本当に乗りやすい。これはもう本当におすすめします。うん、うわ、めっちゃ便利。やっぱこのブレーキホールドのシステムついてんの最高にええな。いや、乗りやすいわ。今ちょっとこれね、日陰になったんですけど、このメーターがね、全部黒くなりました。黒いね、バックパネル、iPhone でもよくありますよね。夜中になったら目に優しい黒いやつね。ああいう感じに今変わりましたね。へえ、かっこいい。黒バックかっこいい。ではちょっとね、踏み込んでみましょう。こちら50キロまで出せます。今ベタ踏みで50キロまで走りました。急加速、ものすごいね、ガッという加速ではないんですが、やっぱちょっと制御されてる感はあります。なんですけども、高速道路のね、追い越しとか合流ね、そういった時に急にスピードを出したいという時は十分なレスポンスを持ってますね。いやー、しかし、これちょっと今走って思ったんですけど、安定してる。すごい、ハンドルがブレない。すごいな。これ空力性能もかなり高いと思いますよ。デザインがつるっとしてますよね。つるっとしてて、風をね、受け流すようなデザインになってるので、今みたいな、やっぱ高速道路とかでもね、結構そういったね、風切り音、そういうのも変わってくるんだろうなと思いますね。はい。というわけで、私、こういった、試乗動画をよく出しております。興味のある方はね、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いします。そしていつも、見ていただいている方々、どうもありがとうございます。ぜひともグッドボタンよろしくお願いします。はい、というわけで今日は、改めてフィット4、リュクス EHEV を乗ってみたら感動したという動画でした。じゃあね、バーイ。